すげえやべえすげえやべえ、ね、ほらこの前友達の女の子、はいはい、たちがチラッと呼んで、はいはいはい、でこれ見てて、うん、ああ煮卵美味しそうっつって煮卵気になるなーっていうか、うん、気になるかっつって、うん、でまあこれ梅酒だけどねっつって、うんハ確かに煮卵っぽいなりはしてますよね。うん、煮卵っぽいよね。確かに黒糖でいっちゃってるからなんでしょうね。黒くなっちゃうし、うん、確かにね、うん、おもろ煮卵こんな瓶でいかないです。確かにしかもこんな超音で放置してダメよね。ダメですね、うん、冷蔵庫入れて、はい、そうですよ。これね、もうパラフィルムですね。超パラ、うん、超パラってパラって、いやもうほんとほんと、もう冷房入れっぱなしじゃないとダメですよね。このクラスはなんか徐々に増えてきちゃったもんねパーになるって。まあ、うん、そうね、25年とか意外に朝食ってさ、もう安定してはいるけど、ああまあね、なんかそのちょっとしたやっぱ熱に弱いのはさ、うん、その農園地方で、うんうんうん、びっくりするぐらい変わったりするから、はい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 、イチローズボールとか結構変わる、はい、びっくりするぐらい変わる時あるよ。あのリーフ、はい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 すぐ苦手、はあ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 、木箱増えたね。木箱増えましたねこんなの週1で最近入れてんじゃない、ウイスキーを。そうですね。そうさ、週1で入れたってさ、うん、えらい数になるぜ。だって通常に入れるものは入れるの。はいはい。やっぱ置けないっす。もう溢れてる。そこも硬そうね。そこか。うん。ああ、もうそっちもそうか。そう。で、しょうもないの。そう、パネル外して、そこの外れですよね、その引き戸。外れる、ね。ポコンポコンってやって外して、グラス一回整理して、やらんとダメですね。やらんともう本当にパンパンだ。うん。で、あれよね、なんかちょっと、不思議ちゃんは下に入れて。そうそう、不思議ちゃんは。もう本当、そんな。何でしたっけ、サブローマルとか全部したはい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 、確かに。なんかこういうこの形久しぶりじゃない。昔のやつ、今のマッカランってちょっと丸みない、ラウンドしてるよね、うん、そうだね。それもまあ、それもまあまあならマッカランですけど、確かにスタンダードがないんですよマッカラン俺確かにこれはね、正直ね、あんまりだったんだよね、ナンバーファイブは。うん。ね。うん、そう。癖だもん。そうですね。癖。癖。ナンバーファイブはあんまり評判もそんなに良くないんだよね。ナンバーツーだっけ？なんかいいのがあるらしいね。マッカラン、この2本しかないですからね。そう、今なんかスタンダードない。切れた。切れてて、なんかね、営業もね、ほら、自粛中だから。そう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 、入れてないです。マッカランはサンドのやつやっぱ入れるとすぐなくなるね。やっぱ人気なんですよね。何かとマッカランって言われますもん。そうなんですよ。うん、ですね、マッカランですか。まあまあ、まあ、見やすいじゃないですか。オールスロイスですから。でも大体どこのなんかちょっとこじゃれた飲み屋さんとかはマッカランいますもんね。うん、いるね。飲みやすい。飲みやすい。人それぞれですからね。そうね、まあそうか、ゆはちゃんにとっちゃそのシェリー感がキシキシするん、キシキシしちゃう、えぐくて渋くて、はいはいはい、いやもう、うん、そんなうってはならないんですけど、うん、カルピス飲んだ後の口にわかりません、なんかこういうキシキシ感は、キシキシ感なんとなくね、いますよね、あるはあるかな、うん、そうした何この場に土のバー研究室へようこそ。ようこそ。はい、というわけで今日は、うん、ウイスキーのお時間でございます。お、本日はこちらです。おーいででーだけマッカラン25です。うん、たまたまですね、はい、地元のね、はいはい、まあ、いつもお付き合いさせていただいている酒屋さんに、はい、1本入るよ。おー、1本だけ1本だけまだ、真っ赤な25年ってなかなかお目にかかれない。そうですね、で、うん、いや、これはチャンスだなと思って、はいはいはい、私思い切って、はい、ご用意いたしました。本日はこちらを味見ていきたいと思います。はい、はい、というわけで今日も行ってみよう。
せさ箱がでけえよ。でけえ。おい。何重になってんのこれ。それ着替え入れて持ってきたいね。かっこいいね。一泊二日ぐらいだったら行けるように。銭湯にこれで。銭湯にそれで行くみたいな。これで行くみたいな。肩からこうやってかけて。明日の勝負。お弁当入れてもいいね。あ、お弁当もいいね。おーい。もうやっぱこの25年ぐらいクラスになるとさ、木箱なのよね。そうですね。はい。香りから。ああ、ちょっと香りいってみます。あ、そうっす。香りいってみます。あー、ちょっとあの、酸味があると思いますか。そうですね、酸味がある。酸っぱいかなっていう感じはしますけど。もう、こういう感じで。ルルこういう感じでございます。くはい。お始まった。25年のあれ、始まりましたよ。それ、パコってやるんじゃないの。はい、磁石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 、やっぱどこも同じなんですね、きっと。そうですね、箱屋は一緒なんでしょうね。ああ、そうかもね。うん、いい、えい、かっこいい、かっこいいね。25年となるところ、なんかかっこよ。ローでインが押してあるんですか。押してあるみたいな。くー、ご説明いたします。はい、商品のスペックです。はい、ザ・マックから25年、言わずとも知れてイギリスのスコットランドのお酒でございます。はい、はい、原材料はモルト 700ml で43度。おお、はい、麦芽用の大麦にはまあ有名ですね、ゴールデンプロミス酒ってやつですね、はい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 、使用してます。まあ近くにあるね、良質の湧き水で仕込んで、はい、スペイサイド最小の直火蒸留釜、はい、で手間と時間を惜しまずゆっくりと蒸留。はい、面白いのはその厚みある部分だけ取り出すんですよ、その後。うんうんうん、で最上流に始めと終わりの部分をカットして、真ん中の部分、香りのいいところだけを使うっていう、うん、ファイネストカットっていうのをやって厳選した、うん、まあ、ニューポット、うん、あの作りたてのそのウイスキーの透明なやつですよね、はいはい、を熟成させる、はい、貯蔵樽はシェリー樽、シェリー樽はスペイン産のヘレス産のオロロソシェリー樽で25年間独占的に熟成という感じですね。まあなぜ四半世紀ですからね。うん、まあだいぶ甘くなったりとか、うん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 、すごいその樽の感じが出るんじゃないかなというところで、はい、まあ岩ちゃん的にはちょっときつい一杯になるかなと思いますが、うん、飲んでみますか。飲んでみましょう。やっちゃいますか。やっちゃいましょう。もったいねえな。ぴったりぴったり。黒いな。ラムだブランデーだみたいなね。いや黒いね。黒いですね。はい、完全シェリーダル。いやトロトロよ。トロトロ、ちょっとね、いや注いだ時もそうですけど、粘度があるよね。粘度が、うわ、すげえ香り。振っただけでこの香り、うん、近づけてないのに。はい、あ、本日も、香り、はい、味わい、そして個人的な感想等を、ね、うん、させていただきます。はい、はい、では行きましょう。お、なにこれ、メープルシロップ。うん、あ、でも結構アルコール刺すね。うん、刺してきますね。うん、思ったほどなんか強いシェリー感はないですね。ガツンときてるわけではなくて、あ、でも徐々に慣れてくると甘いですね、だいぶ。しつこいね。あの、くるみとか、うん、ナッツとか、ああいう乾き物みたいな、うん、香りもするし、クラムのような、あ、クラム、そうですね、クラムもそうだし、ブドウとかさ、なんかそういう干して売れてる果物、うん、そうです、そうです。それこそ熟成しきっちゃったみたいな、もうちょっとでぐじゅぐじゅになっちゃうようなフルーツの香り、うんうんうん、香り、そんなのも感じるかな。これカブトムシ来るよ。全然来るね。ね、カブトムシ来ちゃうよ、こんな巻いたら。あ、でもしばらく置いとくとやっぱりすごい穏やかで、うん、あ、でもそうなってくると木の感じも出てくるよね、うん、木の えぐい木の感じ、うん、本当にね、なんかすごい甘いシェリー、甘々シェリーって黒糖とか、うんうんうん、そんな感じに、ね、うんうん、感じるんですけど、その香りですよ。ブランデーに近い。ああ、ブランデーに近しいところ確かにあるのかな、うん、ウイスキーを突き詰めていった結果ブランデーに偏ったみたいな印象を受けますね。近い香りは確かにするよね、うん、では味をいただきます。あ、甘
ね。ああ、ああ、そういうこと。長い余韻。そうですね。長い。これはすごいね。しつこくして。まあ、甘いの好きの僕の印象としては、はい、なんかね、ずっとね、程よく、こう、木の酸味というのかな、なんかそんな感じと、いや、でも、すごいな。アフターがすごいんだよね、これ、ずっと。あ、でも、ぶどう感だよね。ぶどう感です。樽由来でしょ、シェリー樽由来のぶどう感。はい。ブランデーみたいな。甘みね。うん。すごい、これ、香水だよ。港区女子だよ。香水高えな、これ。まあ、でも、安いんじゃない？あ、香水。香水にしちゃ安いよ。だって700ミリ。そうだよ。そうか。うん。確かに。あんだって30ミリ3万とかでしょ？あ、そうだよね。うん。香水って高いですもんね。23倍とかで。あ、そうだね。うん、確かに。やっぱでもちょっと渋みも、ほんのちょっと、その後味には出るかなとは思いますけど。なんか歯磨きした後なんじゃないかってくらい余韻が、こんな歯磨き粉で歯磨きましたみたいな感じですよね。ぐらいですね。ずっといる。いるよね。歯磨き粉の余韻を超えてくる。入り口も甘いし、でちょっとなんかふわっとこう、酸味というか、うん、ちょっと渋みが来るんだけど、うん、その後口の中ずっと甘いみたいなね。うん、甘いって何なんでしょうね。甘いって人それぞれだもんね。ねだって岩ちゃんの甘いとさ、俺の甘い違うから、ね。でもウイスキーにおいて甘いのとお茶において甘いのって違うでしょ。でもそう多分使い分けてないよ、ほとんどの人。あ、本当に？多分全体の食事とか食べ物飲み物の甘さの甘いで捉えちゃうんだ。捉えてはいると思うよ。ウイスキーにおいての甘さというところではなくて、やっぱりほら嗜好品で、はいまあ、岩ちゃんみたいにそうやってウイスキーの中でのっていう考えも持ってる人もいると思うけど、うんうん、大体の人は甘いと言ったら砂糖みたいな。そう、甘いと言ったらショートケーキみたいな。はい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 。っていうところなんじゃないかなと思うけどね。やっぱ糖度ですね。数値にするしかないですよ、もうもはや。だってさ、そう。まあでもそうなんですよ。そうだし。そんなんやってる YouTuber いなくない？いいね。酒系で。糖度計買うか。糖度計届け行って。行って。俺、帰りが印象としては甘いんだけど、糖度としては。俺とか言ってね。やりたい、やりたい。超面白いじゃん。トマトと一緒です、ね。絶対面白い。面白いね。ね、それやりたいね。うん、あ、それやろうよ。糖度計。糖度計。しかもなんか Amazon とかじゃないっすよ。ガチでしょ。モノタロウって書いてます。モノタロウは会員です。あ、さすがです。モノタロウとかね、あの、ほら、組合の、うん、組合の方々に、ガチで連絡して、貸してくれんのかな。で、持ってるっすよ。おのおの農家が持ってたりするんですよ。あ、そうだよね。だから多分、ね、ちょっとあれか。こなれた金額であるんじゃないですか。そう、ね。4、5万とかで。ああ。じゃあ、ちょっと、とりあえずモノタロウ見て。そうですね、見てみましょう。さあ、貸してしみますか。うん。はい。我々のチョイス、あなたのチョイス。あざしあざし。あれ酸っぱい、なんだこれ。あ、違う違 う, うわ。いや、いいとこ、いいとこ全開、うん、ね、そうですね、うん、甘み、なんかその深みとか、うん、うん、そういうとこ全開ですね。純粋に多分マッカランの12年が年を取ったんでしょうね。そうそうそう、そういう印象よね。そう、ほんと深みがどんどん増していったっていうような、うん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 、ラフ10、18、25、30ってなった時に、あれって。なるほど。なるじゃないですか。確かにそれって、癖系の特徴、ね。ああ、そうか、そうか。徐々にこう、やっぱまろやかになって甘みが出ちゃうから、こういう風にちょっと癖系だったりとか、スッキリ系になると、やっぱ10年だよねってなる人が多いけど、マッカラン好きはなんかこう、縦飲みしてすごい楽しめるような感じはあるよね。長熟の方が、って気はしますね。まあもうほんと。しっかり道をこう、辿ってる感じがある。すごい、本当に虫寄ってくるよ。虫寄ってくるね。本当ね。うん。待って、この前ほら、梅酒作った時の黒糖じゃん。そうですね。梅酒どうなりました、そういえば。これで、ちょうど約1週間ぐらいかな。振っちゃいけないらしいですね。あ、そう。約1週間ぐらい経ったんですかね。うん。なんか黒み増してるよ。黒み増し増しですね。黒みちゃんですね。そう、本当に黒糖だよね。そう、この使った黒糖の香りですよね。マッカラン25年梅酒やればいい。誰得だっつって。誰も飲まん。いらないよね、もう砂糖。いらない。ってくらい甘いよ。甘い、確かに。
1週間ですか。早いです。早かったですね、1週間。早いですね、確かに。あれ、1週間そうだよね。あれ1週間が経つんじゃないの。これ先週でしたっけ、うん、先週か。先週撮影分か。おーおーおお。本当に木なんですよ、うん。カブトムシになった気分ですよ。蜜の。蜜の、蜜のこの、樹液は甘くないですけど。確かに。あれ、あれ食ったことあります？ないです。松のヤニとかこう。あー、そんなのは美味しくないでしょ。家の柱とかからたまにヤニ出てるじゃないですか。あんた何でも食うよね。指でポリポリするとポロンと落ちるじゃないですか。おー、はいはいはい。木の樹液だから食ったらいけんじゃねみたいな。カブトムシも食ってし。カブトムシも食ってし、うん、食ったん。最悪でしたね。あ、そう。うん、逃げ逃げ。まあ、そりゃそうだな。うわーと思って。でも、奥歯にペタって貼り付いちゃって全然取れないんですよ。始めてみましょうか。はい。あー、でも、いや、うん。うん、スパイシー。うん、ね。うん。ちょっとスパイシーだね。ピリ辛になりましたね。うん。甘みは、入ってはくるんだけど、うん、そんなにストレートの時ほど印象がなくて。そうですね。余韻も短くなったね。あ、でも感じ方が変わったんじゃないですか。うん、そうですね、うん。甘みのある余韻じゃなくて、スパイシーの余韻が長いって感じで。うん。せっかく飲むなら、加水はやっぱり。そうですね。っていう気はしますね。ね。ただ、ドライが好きな人とかは、うん、こっちの方がいいのかもしれないけど、確かに。なんか良さというか、25年を味わうんだったら、やっぱりストレートがいいかも。うん、僕らのチャンネルストレート前提でしかやってないですよね、正直。だから多分お酒初心者来ないんでしょうね。まあ、そこも徹底的にじゃあウイスキーレビューするぞってなった時に、全部ソーダでやってればちょっとは違ったのかもしれないですよね。あ、なるほどね。やっぱ全ソーダってやるってことは、うん、ウイスキーもちょっと安めのものに限られてきたりとかするので。確かに確かに。まあ確かに、あれかもね。ちょっとライトな。そう、視聴者数は稼げたかもしれないけど。まあ知らん。そうですね。知ったこっちゃないですね。知ったこっちゃないね。そんなことない。さあ、ご心理的感想。まず香りを変えて僕、一発目に思ったのは、うん、よくある、やってる系ジャパニーズウイスキーの香り。ああ、なるほど。が、自然に出てる。で、やってる系の、求めたる部分って、大体そこなんだろうね。うあの、結構さ、熟成年度数とかさ、言ってるウイスキーって、多いじゃん。うん。あれこれなんか、覚えがあるぞ。覚えがあるぞ。近いニュアンスがあるぞって。うん、で、結構やってる系の。そう、やってる系の。ジャパニーズの。そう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 。ね。お前本当にウイスキーかよ、みたいな。俺、こんなに年数あんまり言ってないのに、この香りとこの色出るみたいな、あれでしょ？そうそうそう。確かにそこを求めて、なんか言ってんだろうね。香料とかで調整かけてるんでしょうね。そうだね。飲んでみたら、やっぱ、わ、しっかりしてると思って。純粋、自然にこの香りなんだっていう納得ができるんですよ、はい、飲むと、はあ、やっぱすごいなーって。確かにね、やっぱすげえなーってそうですね、印象でしたね、はい、僕の感想。でも多分これは辛いの好きな岩ちゃんもそうだし、うん、僕も甘いの好きな系ですけど、うん、一杯とか、うん、ハーフとかハーフ一口とか10でいい、そんくらいでいいっすわ。ちょっとこうとマジで何杯も重ねらんない、正直。大体そうですね、長熟系はみんなそうですよね。ラフ30だってそうだね、いやもう一杯飲んだら10でいいやって、そうだなるっすから。まあ、逆にいいかもね。だからちょっと高くなるけど、うん、そのバー行ってハーフにしてもらって、ちょっとまあね、お金は払うんだけど、うん、もう長く楽しもうと思って楽しめるし、体験ができるからいいかもね、長熟中。ん？一杯10万計算一杯10万計算になる。僕の暗算間違えました。いや、そんないかないでしょ。ちょっと待ってください。はい、1杯3万3000円。おお、じゃあ大したことないんだね。3万だったら飲もうかなってなりますよ。まあ、体験したい人、うん、好きな人でいつれこれ25年飲んでみたいなって思ってたりとかする人は、うん、まあ1杯ね、30ミリで、まあ、3万ちょいですから、うんうんうん、思うかもね。ハーフだったらね、それこそ1万7000円ぐらい、7000円ぐらいですか、うんうん、あるし、まあすごい自分にご褒美とかそういう時にいいかもしれない。あ、でもなんか自分へのご褒美でハーフは嫌だね。まあ確かにね。ただいや、でもハーフで十分だよこれ。ハーフでいい。普通に2人
タンダードなマッカランを飲み干したグラスにこれをハーフで注いでもらえばバッチリくると思う。きますね、完璧にはまる。もうね、ほんとね、今ほら僕ら30ちょっと30ぐらい飲んだじゃないですか、はいはい、これ一杯で帰っても家まで多分歩いて帰って、うん、ずっと口の中真っ赤な、うん、そうですね。なんだろう、明日の朝までいいんじゃねえかってぐらい。すごいもんね、うんうん、なかなかお目にかかれないと思うんですよ。意外に確かに意外にそうですね、うん、意外に、ね、売ってるお店ない。まあ大きいところ行けばそりゃあるんでしょうけど、まあね、そのオーセンティックだったりとか、うんうんうん、ね、そう優秀正しいところ行けばあると思うんですけど、うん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 、なんか市場でこう、ね、ネット上でも酒屋さんでも、うん、ネット上だと高くなっちゃってるし、うんうんうん、酒屋さん普通のなんかね行ける酒屋さんだと置いてないので、うん、まあ見つけたら、うん、まあ、金額によると思いますが、マッカラン好きは飲んでみると、そうですね、いいかなと思います、うん、好きな人だったら絶対間違いないですよね、うん、そう、はい、マッカラン25年でございました。はい、はい、というわけで、じゃあ今日はこの辺で、またありがとうございました。ありがとうございました。 YouTube をご覧いただいてありがとうございます。この動画が良かったらグッドボタン、チャンネル登録もよろしくお願いします。